兄さんは僕の世界の基本だった。超能力は当たり前に存在するものだった。弟の僕もいつか使えるようになる、そう願っていた。この力さえあればどうとでもできる。兄さん、僕がやったんだ。僕は超能力を手に入れたんだよ。ここで勝負しよう。僕に力をぶつけたっていいよ。やめろ。何やってんだよ。もうやめろ。無事でよかった。謝らせてもくれないなんてずるいよ。兄さん、兄さんはああ見えて僕からすれば誰よりも強いんです。勝手に一人で苦しまないでよ。だって僕は弟だから。